すべて捨ててみよう。全部捨ててみよう。これめっちゃ良くない？これめっちゃ良くない？全部捨てるっていうのは結構危険な行為である。それは重々承知してます。だから僕はある意味危険なことをこれまで10年ぐらいミニマリズムに出会ってやってきました。いろんなものを捨ててきた。そして買ってきた。そしてまた捨ててきた。仕事も手放して、会社も手放して、物も手放して、服も手放して、炊飯器買い直して、メスティン手放して、キャンプ道具手放して、また買い直して、マットレス手放して床に寝て、カメラ手放して仕事できなくなって、またデジタルカメラ買い戻して、でもまた捨てて。で、今62個になってます、持ち物が。結構ね、捨てる時って迷いとかもあるし、でも全部さっと捨てれる時もあったりして、その時によって、やっぱりこう感情ってのは違うし、で、年齢によってももちろん違う。ちょうど30になるくらいに、ジョシュア・フィールズ・ミルバンとライアン・ニコデマスの The Minimalists っていう人たちの本に出会って、そこからミニマリストブームみたいなものが来て、で、捨ててきたわけですけど、なんかね、今はそれに後悔してないんですよね。むしろすごく満足してる。時間は増えて、会社捨てたのになぜか収入も増えてます。びっくりするくらいに。びっくりするくらいに、持ってないんだけど、幸せなんですよね。今日朝、今走ってきました。今結構疲れてます。疲れてて洗濯機回して同時に動画回してます。で、バナナ食べようと思ったんですけどね。で、走ってる時にね、やっぱこうまた思ったんですよ。本当に、走ってる時って何も持ってないなって。これ僕ヨガをやる時も毎回同じこと考えるんですけど、走ってる時に必要なものってシューズですよね。で、このパンツ。で、上はメリノのフーディーで走ったんですけど、で、厳密に言えばソックス履いてて、下着も履いてます、パンツ。アンダーウェアね。で、あとエアポッツで音楽じゃなくてポッドキャストを聞きながら今日は走りました。で、スマートフォンも、計測のために僕アップルウォッチとか持ってないんで、スマートフォンで、そのランの記録をつけてる、ログをつけてるんですけど、なんでスマホ持って AirPods つけて、それだけなんですよね。で、ヨガの時ってもっと少なくて必要なものって、ヨガマットとショーツだけなんですよ。まあ冬だからちょっとね、上も着たりするけど、夏場とかも暑いんで、まあ基本的にアシュタンガってもう上半身裸とかでやるんで、ショーツだけなんですよね。で、それやってる時にいつも、本当にいらないなって何も思うんですよ。で、あとは、ちょっとね、ご飯を食べられて、玄米と味噌汁と納豆と、あと、野菜、副菜ぐらい。ぬか漬けとかあったら最高だけど、玄米、味噌汁、納豆、卵。それだけ、毎日。本当に何もいらなくて。で、そういう生活をしてると、やっぱりこう、コストがかからないから、お金貯まるんですよね。出ていくものが全然ないんですよ。服も全然買い替えないし、ずっと同じものを着てるんで。2025年終わりそうですけど、今年も変わらずなんかやってきたなっていうか、ますますなんか、
不要なものが見えてきたというか、クリアになってきてますね、自分の中の考えが。こう必要なものと必要じゃないものっていうのが結構もう自分の中で分かってきていて、で、それはもうだから健康のためにっていうか、やっぱりヨガとランニングちゃんとできる服と、最低限の服と食べ物があればいい。あとは、毎月、毎週ね、本を読んでるんですけど、なんか一冊の本を買って新しく。本を読んでて、あと音楽をね、聴いてるんで音楽聴ければいいかなって感じで、それくらいですね。僕が求めるものは、本当に。洗濯機がね、あと11分で終わるってことは、この動画を私は11分喋る時間が残されているわけで、で、この動画の残されている時間っていうのは、自分の人生の残り時間にも相似すると思っていて、似てると思っていて、つまりその時間は有限だってことなんですよ。いつも思うのは。その物を捨てるときに考えるのは時間は有限だっていうこと。洗濯機が回る有限性の中でこの動画を撮っていると。で、この体も永遠に生き続けられるわけではありません。で、そんな永遠に生き続けられないのに、永遠に生きてしまう、例えば物件とかね、家とかね、そういうものが必要なのかって本当に思うし、貴金属とかもそうですよね。ああいうこうね、ダイヤとか、ゴールドとかね、今、金の価格が上がってゴールドのね、ジュエリーとか流行ってますけど、なんかアクセサリーとか。でもああいうのも結局その自分の体は有限なわけで、あと100年は確実に生きられないだろうし、50年も生きられないかもしれない。もういやわかんない。その命というのは本当に10年ももしかしたら僕は生きられないのかもしれないし。でもその時にそういうこう、長年生きてしまう鉱物みたいなものが本当に必要なのかとかね。自分より長く生きてしまう、その重金属、貴金属とか、あとは家とかそういうものが必要なのかとかね、本当にね。この動画がもう残り今このタイマーがこう9分っていうね、この洗濯機のタイマーを私はその動画のタイマーとして使ってる。これも新たなこれミニマリズムですね。これがやっぱりね。ここにね、もう9分で出てるのよ。だから、あとこう残り何分かっていうのがわかるから、これだから同時に洗濯をしながら私はこの洗濯機のタイマーをこの動画の私のタイムリミットだとして使ってるってことです。これミニマリズムです。だから、洗濯機の横で話すっていうのは結構そういう理由があるんですよ。で、これはもちろん後付けです。視聴者の皆さんに言われて気づきました。お前なんか洗濯機の横かよみたいな、どこで撮ってんだよみたいなコメントとかね。あと、そのね、ほら、掃除機の横で撮ってる人いるじゃないですか。で、その掃除機の横で撮ってる YouTube の先輩がいるから、あいつは掃除機でお前は洗濯機かよみたいな、そういうコメントをもらった時に、なんか、確かに、もう洗濯機の横で撮るっていうのは、なんでだろうって思ったんですよね、その時はね。ただ、私その狭いから、この部屋が。で、いつもね、この部屋の背景を画角にしてますけど、なんかね、同じとこで撮ってるとやっぱ飽きるんですよ、自分自身も。で、皆さんは別にその、後ろとか関係ないとかって思ってるかもしれないし、聞くときはお前のそんな顔とか見てないよって人ももちろんいるでしょ。わざわざお前の顔を見て、この動画を聞く必要なんてありませんからね。こんな醜い顔をね、晒してるのが本当申し訳ないくらいで。だから、なんとなくやっぱりこう、そういうわけで自分的にもその気分を変えるって意味もあって、なんとなくこうね、使ってたんですけど、他にその面がないから、こっち背景にするか。で、あとこう光もね、ここだとこう割とね、明るく見えるっていうのもあって、で、ここでたまたま撮ってたんですけど、そしたらこの横にこれがあったんです、洗濯機が。なんか、そう考えたときに、意外と、だから、洗濯機を手放したくないなって思う感情がここで生まれて、これだけ物を手放してきて、全部手放してみようって思ってるのに、
こんなになんかその自分の文脈っていうのはその生活の流れっていう意味での文脈。朝起きてから夜寝るまでに自分が行うこと、この動画を撮ること、喋ることの中で、これがだからそういうふうな役の立ち方をしているっていう。だからそういう考えると、この世の中に無駄なものなんて一つもないっていうこともできます。そしてそのマキシマリスト、物をたくさん持っている人たちっていうのも、結局は何も持っていないのと同じで、逆に言えば私みたいな何も持ってない人たちも全てを持っているっていう。そう考えるとね、どっちでもいいんですよね。この話の結末は、持ってたって持ってなくたっていい。どういう状態だっていい。でもそれに気づけたのは、やっぱり減らしてからなんですよ。減らしてから僕はそれに気づいた。持っていても持ってなくても一緒。で、持っていないっていう感覚を本当にこう捉えることができると、自分がゼロになるっていうふうな感覚を一度捉えることができると、その状態っていうのが持ってることと持ってないこと、そんなに変わりないって。対極に行けば行くほどそれは近づいてくる。ちょっと抽象的で概念的かもしれないですけど、なんかね、そういうことを思いますね。でも最初のうちはそれが気づけないんで、とにかく捨てていく。物だけじゃなくてやっぱり思いとか、その考えとか仕事とかもそうですよ。みんなね、やっぱりそのお金稼ぎたい、この資本主義の世の中で、数字が全てだってなってる中で、やっぱり収益を増やしたいと思っていろんなものに手をつけたりするんですよね。それ逆で、やっぱり減らさなきゃいけないんですよ。自分がやることっていうのは本来。仕事もそうですよ。で、自分は何に向いてるんだろうって考えて悩んでますよね。僕も悩んでましたよ。20代の頃、前半の頃。自分に何ができるんだろうって。で、悩んで、いろんなことを探していく。自分探しをしていく。で、旅に出たりとか、世界一周してみたりとか、アジアバックパッカーで回ったりとか。まあ、それは僕の時代というか、まあ、90年代的かもしれないけど、今はもうその海外に自分探しに行くって人は少なくなってるのかもしれないけど、また、そのオルタナティブというか、違う方法で自分を探すっていう行為は今も残っていると。それは SNS の承認だったりするかもしれないし、いろんなプラットフォームを自分で発信して、そこで自分の好きなことを見つけていく、自分探しをしていくってことかもしれない。それがその昔の旅っていうものに今代替されてるのかもしれない。でもその中で結局外に追い求めていっても見つからないんですよね。本当の自分はっていうか、本当の自分に向いてることとか自分がやりたいことは。むしろ嫌いなこととか嫌なことを捨てていく、排除していくことによって、自分の本質が立ち現れてくる。それがミニマリズムを使うってことだと思っていて。だからそういう意味で僕はその嫌なことを全部外してきたんです。これまでの。だから会社とか仕事とかそういうのも全て外して、でも外せない人もやっぱいますよね、いきなりは。だから僕はその一日の中でまず考えていました。僕が会社員時代だった時は、会社員に勤めてた時は、一日朝起きてから夜寝るまでに自分が好きなことを本当にやれてるか全部分解して考えてみるんですよ。朝から晩まで。もう24時間のタイムラインをノートに書くってことです。例えば朝6時に起きて、ご飯を食べて、シャワーを浴びて、歯を磨いて、排泄をして、服を着替えて。まあその中で必要なものは外せないですよね。うん。いくらその歯磨きが嫌いでも歯磨きを外すのは捨てるのは健康に良くないからダメで。じゃあその後何するかというと通勤があると。電車でね、30分会社に通ってます。その時間本当に好きかって。本当に自分は好きでやってるのかって。で、その後会社に行ってもね、会社に行ったら行ったで、9時に出社して例えば、朝礼があります15分。
で、昨日のなんかレポートを上司に提出しなければなりませんとか、あとお店の人はね、お店のなんかサインを出したりとか電気をつけたりとかいろんな下準備ありますよね。そういうのやったりして、で今度会議入ったりとかアポイント入っていたりとか、その中に資料作り入っていたりとかで、なんかランチがあったりして、でその後も午後もこう仕事が6時まで続いてるとするじゃないですか。それを全部書き出すんですよ。でその中で自分が嫌いなことをやっていないかっていうのを確かめてみると、わんさか出てきたんですよね、自分の場合は。もちろん仕事を好きでやってる人もいるだろうし、それが直接自分の生きがいとか社会への貢献になってる人もいると思います。でもそういう人ってどれだけいるのかなって思うんですよ。日本って特に我慢して働くっていう文化がやっぱり根強くて、でそれは全然今も変わっていないなって僕は思いますね。みんな我慢してその対価として給料を得るっていう考え方なんですよね。でしかもその給料っていうのはもう固定で、どんなに頑張ってもそれが増えることってないんですよ。ちょっとね、いい時間というか、ちょっといろいろ今思考が深まっていた時に終わりになりそうですいません。そういうもんなんですよね。意外と時間っていうのは残されていない。だからこそ時間は貴重であるっていうこと。結構回転が終わってからピーピーなるまで間があるね、これ。今日も洗濯物干していきたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございます。また。